神様の愛によってこの世界が平和に保たれますことを願って、これからチェロを演奏いたします。神様はどうかこの世界があなたの十字架の愛によって導かれて、あなたの計画の中で生き続けていくことができますようにお守りください。この祈りをイエス様の名前によってお祈りいたします。アーメン。